皆さんこんにちは、一岡元気です。皆さんね、毎日いかがお過ごしでしょうか。ちょっとね、外出自粛が続いていまして、大変な時期かと思いますが、まあ、今がね、辛抱な時期だと思いますので、ぜひね、ちょっと動画を見ながら学んだり、楽しんだりしていただければと思います。でね、今日はですね、この間水たまりさんとマスクについて実験をやりました。あとその後ですね、まあ、テレビとかでも僕も取材を受けまして、電子顕微鏡の写真とかをですね、提供したりしました。なのでね、今日はちょっとですね、もうちょっと目で見て分かりやすくマスクについての実験をやりたいと思います。この前水溜りボンドさんとやった後もですね、何回か電子顕微鏡をお借りしてマスクの表面をね、いろいろ撮影してみました。ウイルス用のマスクの表面がこういう感じになっております。だいたいこれがですね、100倍で見た写真でございます。なんかね、ツルツルの繊維、細い繊維がぐしゃぐしゃっとまとまっている感じですね。面白いですね。前はちょっと簡易的な電子顕微鏡で見たんですけど、もう一つですね、1億円する電子顕微鏡がありまして、ちょっとね、そちらで見た感じの、だいたいね、1000倍で見た写真、マスクのフィルターの部分ですね、表面じゃなくて中側のフィルターの部分、こんな感じでね、つるんとしたね、まあ繊維がですね、絡まり合ってできていますね。こんなツルツルの繊維なんですね。で、太さが細いものもあったり、ちょっと太いものもあったりするんですね。めちゃくちゃ綺麗ですね。ガーゼ用のはこんな感じですね。ウイルス用の100倍隣で比べると分かると思うんですけど、ウイルス用に比べたら太い繊維がたくさん集まって、さらに太い繊維を形成していて、その間にね、隙間がね、大きな隙間がある感じですね。こんなに違うんですね。まあ、でもガーゼの繊維のね、ガーゼマスクはね、この繊維がですね、8枚重ねになってました。こんな感じでですね、電子顕微鏡で撮影してみたので、もっとですね、皆さん目で見て分かりやすくするためにスケールモデル、この電子顕微鏡をもとにもうちょっと大きくした、約ですね、2000倍にしたモデルを、マスクのモデルをね、作ってみたいと思います。よし。で、マスクの繊維がだいたい約2000倍にすると、まあ、5ミリくらいだったので、この紐をね、ここに巻きつけていきます。こんがらがった。大変だね、これ。これはね、だいたい1層くらいのフィルターなんですけど、この細さの繊維で何重にも何層にもなっていたので、あとは適当にね、くるくる誠くんに巻いてもらいましょうかね。お願いします。はい。はい、これでね、マスクの2000倍スケールモデルの完成です。ね、2000倍に拡大したマスクのスケール模型完成しました。普通の穴でね、だいたい2センチくらいにしてありますね。で、その他にも、まあ、こういうこのくらいの太さの繊維が張り巡らされているという構造になっております。で、今だいたい2000倍にして、マスク全体のうちの2メートル部分だけ切り取ってるんですけど、だいたい2000倍に本当にマスクをしちゃうと、全体やろうと思うとね、だいたい300メートルくらいありますのでね、このラボでは入りきりませんので、一部を準備させていただきました。だいたいこれがですね、1ミリくらいのサイズです。それを約2000倍、2メートルくらいにしてあります。では問題です。マスクをだいたいこちらのね、2000倍に拡大した場合のウイルスのサイズ、さあどのくらいになるでしょうか。どれだと思いますか。正解は
こちら砂粒くらいです。だいたい 0.1 マイクロメートルくらいです。とても小さいんですね。だから2000倍にしたとしても 0.2 ミリだから1ミリの5分の1くらいですの、だからこのくらいのサイズ、ウイルスのサイズなんですね。で、まあ確かにね、こんな小さければね、このくらいの穴ならこうやってテッってやったらまあすり抜けちゃうかもしれないんですけど、ただやっぱりあのウイルスっていうのはね、あの飛沫で飛んできますから、人の唾とか呼吸中の水分に乗せて飛んでいきますから大きくなります。で、だいたいこのくらいのサイズになりますね。5マイクロメートル、だいたいねこのくらいのボールのサイズになります。ではこれがね2000倍のマスクの隙間を抜けてしまうのかどうなのか、やってみたいと思います。2000倍に拡大したマスクの繊維の間抜けるのかどうか実験をしてみたいと思います。ではいきます。こんな感じですね。おお、全く抜けてない。せーの、はい、おお、一個も抜けてないですね。なんかこのマスクのね、繊維と繊維の間に入ってるやつはありますけどね。だからまあだいたいウイルスっていうのは飛沫になって飛んできますね。唾とか空気中の水分、呼吸中の水分とかに乗って飛んでいくので、このくらいの大きさになって、まあこうやってねひっつくことはあるけど、反対にはやっぱ実験ではいかなかったですね。こうやってスケールモデルでねちょっと見やすくするとよくわかりますね。まあマスクってすごい細かいんだなっていうのとかね、こんな風に張り巡らされてるんだなっていうのがね、実際に実験やってみると面白いですね。わかりますね。で、あとねガーゼマスク、あれをですね次はね2000倍で再現してみました。はい、ガーゼマスクこちらになっております。電子顕微鏡の写真もちょっとねこちらに隣に出しておきますけど、ね、こんな感じですね。だいたい2000倍にすると、0.2 ミリくらいのね真ん中の繊維の太さがあったので、だいたい真ん中36センチ、そして横の穴がですね、まあ、0.45 ミリくらいだったので、だいたい81センチとなっております。大きな穴が開いております。ちょっとじゃあこれにウイルスが通るかどうかやってみたいと思います。いきます。まあそうですよね、サイズ感全然違いますよね。ただガーゼのマスク、この間ね切り開いた感じだと8枚重ねとか結構何枚にも重なってありましたから、ちょっとねこのフィルターをね8枚重ねてみたいと思います。8枚重ね終わりました。これ後ろがさどうしようかな、白いのと黒いのって見にくいね。ちょっとね穴の位置が分かりにくいので黄色い板入れますね。あ、黄色い板入れても分かりにくいね。はい、ではですねガーゼを8枚重ね合わせた感じのところにこのね飛沫サイズのボールをね投げてみたいと思います。いきますね。ああ、そうですね、いっぱい重なってあの隙間がないところはね、まあ元々の繊維が太いですから通り抜けないですね。でも元々の繊維が太いのでちょっとね開いてしまう穴が大きくなるんですかね、こういう隙間がね。だからこういうねどこでもいいところはたくさん重なっているところは抜けずに、はい、ということでね投げてみましたけど、やっぱりね、まあ、こっち側の床にね散らばっているボールの方が多くて、まあね少しだけこっち側にも反対側にもねボールが落ちてきちゃってます。そもそもマスクっていうのは他の人からこうやって入ってくるよりも感染していたとしても自分から出さないっていう効果がありますからね、マスクがあることでほとんど出さないっていうことがねできてるんじゃないでしょうか。
ということでね、マスクを大体2000倍にするとこういう感じで繊維がねできているっていうのが分かりました。学芸大のね電子顕微鏡をちょっとお借りして、それをね観察してちょっと再現してみましたけど、こうやってね目で見るとよく分かるんじゃないかなと思います。でね、飛沫を含んだウイルスのサイズもこのくらいっていうのがね直感的に分かるんじゃないでしょうか。でこうやって防いでくれると。まあ、そもそもマスクっていうのはね、他からうつるっていうよりも、まあ、感染した人がね他に出さないっていう効果がね高いって言いますのでね、これを見て全然ね防いでくれるっていうのがすごいわかるかと思います。あと布マスク作ってる方結構いると思うんですけど、布をですね100倍で撮影してみました。こんな感じになってます。今回ね使ったハンカチみたいなのはこのくらいでしたね。まあ、ガーゼよりきめ細かいですよ。だからですね、さっきガーゼマスクでも8枚重ねにするとそこそこね通り抜けにくかったんですけど、布マスクもね何枚も布を重ねればよりね通り抜けにくいものもねできると思いますのでね、まあ、マスクしないよりはいいんじゃないでしょうかね。あと言い忘れてましたけど、結構マスクっていうのはただね通る通らないっていうフィルターだけじゃなくて、静電気とかを使ってね吸着させるっていうね効果も使っているみたいなんですよ。だからまあ一概に今回の実験がねそれだけでとは言えないんですけど、まあまあそもそもね、まあ、効果はあるんじゃないかなと思います。でね、マスクについて今回実験しましたけど、うがい手洗いとても重要ですのでね、そっちの方が重要ですのでね、しっかりね手洗いうがい徹底するようにしてください。ウイルスっていうのはね、まあ生物、まあ非生物とも言われてますけど、界面活性剤とかアルコールとかでね死滅しますので、ぜひうがい手洗いはね徹底するようにしてください。今はですね外出自粛とかでねちょっと辛抱する時期ではありますけど、まあ、一人一人が高い意識を持って行動することがね大切だと思いますので、ちょっと今は辛抱していただいて一緒に頑張りましょう。僕もですね引き続き、皆さんがですね勉強になったりためになるような動画上げていきたいと思いますので、ぜひこれからもねよろしくお願いします。はい、ということでね本日の実験いかがだったでしょうか。これからもね、Twitter、TikTok、Instagram とかでもねいろいろな情報を上げていきたいと思いますので、そちらの登録もお願いします。こちらの動画も良かったと思ったらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。